こんにちは。心で歌うフルーティスト、アリです。今日はですね、アナと雪の女王2より見せてあなたをという曲を演奏いたしました。この曲はですね、もう歌詞を見ていただければわかるんですけれども、エルサの本当の心の底からの気持ち、本当にやるべきこととかやりたいこととか、どう生きるべきなのかとか、そういったようなメッセージも込められたお話になってるのですが、そういう歌詞がね、心に響くなと思って、ちょっとこの時期にねアップするのはいいのではないかと思って選曲いたしました。今日はエルサのコスプレをして、あともう一つたまに入ってくるのイルナっていうエルサのお母さんのですねコスプレなんですけれども、エルサメインで話していくと、まあ、このドレス自体はですね、アナと雪の女王1って言わないですけど、まあ、1話の時のドレスなんですけれども、でも髪型がねこうやって下ろした状態の髪型になっててですね、アートハランっていう氷の川にたどり着いた時に最初こうやって1個結びしてるんですよ。だから最初ら辺の動画見返していただくと、こう1個結びしたエルサになってるんですけど、それから髪をほどいて何もしていないただのロングヘアになってるんですけれども、この実は髪型もですね、1話からどんどん比べていただければわかるんですけれども、エルサがどんどん自分の心を解き放っていって、髪型も絶対それに関係してて、ちょっとうまく言えないんですけど、最初はこうやってね細かく髪の毛を結っていて、全部こうやってまとめてアップにしてアナみたいなね髪型をしてるんですけれども、それからレッドイットゴーの時にこうやって髪の毛を下ろして三つ編みだけになって、で今度三つ編みだけからのそれもほどいて一旦下ろしてもう一回こうやって結ぶんですけど、で一個結びて最後この髪型で一番ありのままの自分になれたよっていうのを表してると思うんですね。なのでもしよろしければね、ディズニーの映画の方でもご興味ある方は見てみてくださいね。この動画気に入っていただけた方は高評価ボタン、チャンネル登録などよろしくお願いいたします。また私心で歌うフルーティストのアリはですね、 YouTube チャンネル登録者数1000名を目指して日々頑張っております。もし応援していただける方はチャンネル登録もぜひお願いいたします。それではご視聴いただき誠にありがとうございました。